東日本大震災から13年となった今日、奈良市の東大寺では犠牲になった人の冥福と被災地の復興を祈る法要が行われました。東大寺では震災の翌年から毎年この日に慰霊法要を行っています。未曽有の被害を引き起こした東日本大震災から13年、災害関連死を含む死者・行方不明者の数はおよそ2万2000人に上ります。法要では橋村光栄別当が犠牲者の冥福と被災地の復興を祈る漂白を読み上げました。そして僧侶が読経し、地震発生時刻の午後2時46分には境内の鐘楼で鐘がつかれました。東日本大震災では原発事故や津波の影響で今もなおおよそ2万9000人が避難生活を余儀なくされています。訪れた人たちは手を合わせ被災地に祈りを捧げました。2人子供がいるんですけど、下の子がお腹にいる時だったのですごくよく覚えてて、能登半島の方であった大震災の件も含めて何かもう祈りだけでもっていうか、そういうところで参加しました、ね。